はようございます。4月16日の小江戸川越です。ラジオ川越で一番地味な番組、ちょっとディープな川越観光案内の時間がやってまいりました。30分というお時間ではありますが、よろしくお付き合いください。この番組は FM88.7MHz 川越市脇田町のラジオ川越よりお送りしております。そしてこの番組ではガイドブックなどではあまり紹介されないけど、よーく見てみるとはたと気づくようなちょっとディープな川越の横顔や、身近にありすぎて普段なかなか見えてこない隠れた川越の魅力、また歴史や民話、伝説などを絡めましてゆるーくお伝えしていきます。時にマニアックすぎる内容やニッチすぎる話題もちょくちょく登場いたしますので、あらかじめご了承ください。この番組は旅行や散策で川越にいらっしゃる方はもちろん、地元にお住まいの方もぜひお聞きいただければ幸いです。お相手は小江戸川越のらりくらりです。そしてこの番組、2月からですね、スポンサーを、やっていただいてます。スポンサーは小西様の提供でお送りしております。本当ね、いつもありがとうございます。ということでですね、4月16日ということはあと8ヶ月すると私誕生日なんですけども、すごい遠い予告でございますね。はい、今週もですね、写真にうるさいお二人をですね、新河市から、召喚いたしました。では先週に引き続き自己紹介でお願いをいたします。はい、先週からですね、2週にわたりこう来ております、 A スタジオの大輔でございます。よろしくお願いします。よろしくお願いします。はい、同じく A スタジオでカメラマンしています、アコと申します。よろしくお願いします。はい、よろしくお願いいたしますね。先週なんかアコさん結構なんか、はい、緊張されてたみたいな。はい、実は収録の1時間前ぐらいからちょっと若干胃がキリキリするぐらい緊張しまして、そういう時はビールですね。そうですね、本当に心と体をこう ね癒していけるビールがあったらよかったっていう。そう、大人の清涼飲料水。本当ですね、はい、ね、もうビールがあれば生きていけるということで、そのビールがうまいところに行く前にですね、皆さん富士宮蔵跡ってね、川越の方は多分ご存知だと思います。川越城って天守閣がないお城でして、でそのただそうは言ってもこう物見をしなければいけない、見張りしなきゃいけないっていうんで、いくつかの櫓がありまして、その跡地が残っているのが黒和町にあります富士宮蔵跡なんですね。で大体お城の本丸御殿から見て、南西、南大手門に近い場所にありまして、ここはですね、まあ、櫓軍事施設ですから、今みたいにこう今ねこう森みたいになってますが、木とか植わってないんですよ。見通しが非常に良く、でまた当時はですね、高い建物なかったですから、本当に富士山見えたそうですね。いいですね、名前のことし、はい、で今だとね、本当に運が良ければ東京スカイツリーが見える時があります。はい、枝次第でね、でここは今花手水というのをやっぱり乗ってやってましてね、今川越市内でね、あちこちで花手水大流行しております。大流行ですね、はい、ね、大抵の有名な神社ばっかり行くと大体手水鉢には花浮いてますからね、はい、結構蔵造りのねお店の前とかにも置いてあったり、はい、ありますね、いろんなところでね、これ映えスポットとしてまあ、これはね、そういった、なんていうかな、コンテストなんかもね、なんかやってたようですし、フォトコンテストをやってるみたいですね、はい、花手水ね、まあ、素敵なんですけれども、ここはね、このね富士宮蔵の場合はお正月 と、ね、7月の13日は意外と映えます。お、はい、なぜかっていうとお正月は年末から、提灯がずらりと階段沿いに並ぶわけです。あ、いいですね、はい、でその日を狙っていきたい、はい、そうです。7月の13日っていうのは、いわゆる初山、はい、初山っていうお祭りがありまして、まあ、その日その年に生まれたお子さんの健康を祈るということで、お祈りした後におでこにですねポンとこうねハンコを押すと、あら、はい、
川越市内で初山っていうと富士見町の、浅間神社が有名なんですけどもね、例年ですと縁日とかが出たりして、うん、交通規制が入るくらい賑やかなんですが、うん、こちらの黒和町の方の初山、非常に静かな初山、うん、でその初山の時に地口絵道路というですね、こう行灯みたいな絵が書いてあって、なんか言葉が書いてある灯籠が、いろんな方から奉納されますので、うん、そのデザインとか、確かね、あれ中白熱球で照らしてるんで結構ね、日が落ちるとぼーっとした感じ、非常に良き感じになります。いいですね、はい、神々しい感じに、はい、映りますね。ぜひね、このお正月の時は普通にこう提灯なんですけれども、うんうんうん、この提灯の裏にも奉納した人の名前が書いてあるので、ぜひ小江戸川越のらりくらりを探してみてください。行った際にはですね、はい、うん、楽しみに一つになりますね、はい、まあ、見つけたところで何があるってわけじゃないんですけどね、はいはい、何かご利益ありそうですけどね。いや、どうでしょうね、はい、で、ここを抜けますと、もうこの黒和町全体が川越城の、うん、あの敷地内なんで、だから黒和町なんですけどね、うんうんうん、これを抜けていきますと、まあ、川越の観光に来た方、だいたいね、1万人中1万5000人ぐらいが行く場所がありまして、5000人増えましたね、はい、増えましたね、はい、地元の人間は堅くなに鐘つき堂と呼んでいる、通称時の鐘。うん、うん、さあ、これはどう料理します？もう言わずもがなですね、皆さんとって、ま、それこそあのたくさん皆さんのスポットなので、はい、人の通りも多いですし、人自体が多いので、はい、なんか写真の中にそのいらないものとして、いらないものって言っちゃいけないですね、はい、うんうん、いろいろ映ってしまうことがあると思うんですけども、私はですね、意外と皆さん、意外と時とかでも、はい、やっぱちょっとこう引きで、うん、ちょっと全体入れたいから、はい、もちろんそれ撮ってるんですけども、はい、完全真正面に行っていただいてですね、はい、それをですね、完全に下から煽ってですね、撮ってですね、はい、めちゃめちゃイケメンのですね、時の鐘に出会いますね、はい、写真を仕上げた時に、あれ？イケメン？男前？ってぐらい迫力というかですね、はい、爆発力がすごかったんです、ね、高さ16メートル巨大ロボ、はい、はい、あと2メートルあればガンダムになるというですね、ガンダムに匹敵するぐらいのその迫力が本当に、はい、本当に大きいっていうのが伝わるような、はい、かっこいい写真が撮れるかなと、はいうんはい、これね、そうなんですよ、はい、実際ね、通称時の鐘、テレビの番組はだいたい一番街から撮るんです。おだから、時の鐘があって、うん、で白い蔵があって、で塀があってっていう風景は結構ね、テレビ番組でね、例えばね、うん、首都圏から30分の町小江戸川越みたいなナレーションで出てくると、だいたいあのアングル、あ、そうですね、はい、いわゆる東西南北でいうと西側から撮る流れなんですけども、うんはい、人によってはあえて東側から夕暮れに撮るそうです。そうすると時期によっては夕方の夕映えの空と、その鐘のね、中の鐘、鐘楼の鐘と、このつく棒のシルエットが入るっていう、うん、これを狙うという方もいらっしゃる。確かに夕暮れのオレンジ色の空にすごいこう透けた感じがかっこよく、うんはい、かっこよくなると、はい、撮れますね、うん、で真南からだと、うん、旧埼玉りそな銀行の駐車場からだったら狙える。かなりオツですね、それは。オツな風景、意外と皆さん知らないんじゃないですか、うん、それ、うん、これね、うん、私撮り始めてからね、同じアングルで撮る人結構出てきました。あ、盗まれましたね、これは、はい、あっという間に、はい、で、意外と撮れそうで撮れないのが北側から。あ、難しいですね、はい、うん、それそうな空き地がないとありまして、うん、これがね、2013年頃までだったらギリあったんですね。あ、そうなんですか、うん、ちょうどね、一番街のあたりに今こう蔵っぽい建物でお土産屋さんとかが並んでる、飲食店が並んでるスペースがあるんですけど、はい、ここができる前、あ、この前の建物を壊してしばらく更地だった、その頃のほんの一瞬、一瞬ですね。あ、レアだ。もう貴重な写真ですね。狙いました、私。あ、さすが。狙いました。川越の歴史を、その一瞬をこう、はい、パシャッと。なんか教訓1として、はい、川越の写真は工事中の場所から狙いっていう。ああ、いいですね。
もうほんの一瞬ですね。一瞬です、本当に。特に今なんか本当に移り変わっていってますもんね、はい、川越のそこの蔵の街並み自体も。もうそうなんです。はい、あの地元の人間でもあれここ何あったっけ、うん、本当に一瞬で変わってたり新しいお店ができていたり、 あ、 り、ね、あれここ元何屋さんって。そうそうそう、あるんですよ。あります、うん、でこれでね、あの古い住宅地図引っ張り出してきてみると、あ、そうだったっていうね、うん、変化が楽しめるんです。そうですね、うん、確かに。川越のね、図書館にある、はい、一番古い住宅地図、私が確認しているのは1978年前輪の住宅地図。前輪さん、はい、でこれ川越の地図、川越全体があるので、うんうん、行って貸し出しはできないけど片面ずつのコピーは可能なんで、あのなんか見開きでコピーすると著作権に引っかかるらしいんです。なるほど、はい、またこれも裏技ですね。そう、そういった抜き道を片面ずつこうコピー、片面コピーで、してこう眺めてみると、新橋の周りが何だったかっていうのはね、 A スタジオの昔は何だったんだ、駐車場ですね、あります、はい、そういうふうに探してみても面白い。面白いですね、はい、新しい楽しみ方ですね、はい、これね、うん、こっちずつでビールが飲める人ですね。最高です。はい、はいはい、でどうでしょう、その、ね、蔵の町って、川越の蔵って他の蔵より違った特徴がありまして、うん、一つは生こ壁じゃない、うん、あの倉敷なんかで見かけるようなね、うん、こう池田的な、うんうん、ではないということと、もう一つ最大の違いは黒いんです。うん、真っ黒いですね。黒いんです、うん、江戸黒という、うん、白漆喰の上にわざわざ黒くした漆喰を塗る、それをね磨きで磨いて最後手で磨くと鏡みたいになるっていうね、うん、はい、これはね、なんだっけ、なんでやったんだっけな、うん、なんかの NHK の E テレでやってましたね。あ、はい、やってます。でただ黒くて見た目はひどい、粋でかっこいいじゃないですか、うん、これ撮るとき大変じゃないですか。大変ですね。そう、見事なくらいに、はい、あの川越の写真の大問題の一つなんですけれども、はい、ちょうどそのですね、観光で行ったちょうど午後あたり、一番その川越盛り上がってるんですけども、はい、うんうん、その時間帯に蔵を撮ろうとしますと逆光でさらに暗くなってしまうという。巡光でも黒いですよ。、はい、そうですね、うんうん、ある雪の日にですね、はい、雪の蔵作りを撮ろうっていうね、はい、うん、まあ、あの川越に住んでる、ね、今人口35万人いますけど、大体35万人中40万人ぐらいがそういうことを考えると思うんですよ。、はい、どんどん増えていくな、うんうん、で、まあ確かに、ね、私も撮ってたんですが、やっぱり撮りまくってた方いらっしゃいました。で自分が作った写真全部見たら、俺カラーで撮ったよなって思うぐらいモノクロだったんですよね。もう本当にモノトーン。モノトーン。で、試しにね、画像いじってモノトーンにしたら何の違和感もないっていうね。いうのがあって、そう、確かにこう、うん、青空を抜いて撮るような写真でない限りは、結構逆光に弱い街ではある。うん、だから、ね、蔵造りをまずね、蔵造りの埼玉りそな銀行の反対側の車線を撮るときは絶対午前中です。そうですね、早起きして行かないといけません。そうです、ね、ラジオ聴きの皆さん、この 番組が終わったらすぐ蔵の街行ってください。はい、はい、そうで、ちょうどその時間帯に行きますと綺麗な写真も撮影できますし、できますね、あとはですね、非常に蔵の時の鐘の近くにもすごい有名な、はい、いろんなお土産屋さんや、はい、お芋チップス販売してるお店もあるんですけど、はい、その時間帯ですと列も短いので、いや、ちょっと店開いてないじゃん、その時間。そうです ね、うん、お芋チップスの店の近くに、はい、大学芋の店があります。で、本店が新富町で蔵の町店っていうのがありまして、ここね、大学芋門外不出の蜜っていうのがありまして、ね、この蜜を使ったアイスキャンディーとかね、アイスキャンディー、うん、あとさつまいものね、チーズケーキとか、お、うん、いいですね、というのが結構ありますので、うん、ぜひお求めいただきたい。で、辛いものというか、いや甘いものはちょっとという方は、その真正面にね、はい、実はその時の鐘を作った大工さんと同じ方が作られたお店がありまして、うん、酒屋さんなんです。川越で一番ですね、小江戸ビールのカップがお手頃価格、いや、380円。おっしゃる通りです。安いですよね、はい、でまたこれが土日になるとですね、そこの横に怪しいちっちゃい屋台がポンと出てきます。
ね、ありますね。ね、ここでですね、やらかしてるじゃない、やってるのがはんぺんサンドっていうね、はんぺんに、なんていうんですかね、ちょっと辛めのひき肉を挟んだものとか、うん、まあ、川越を明らかに狙っているであろうというね、うなぎの肝の串、うん、美味しいんですよ。でもすごく、ね、あれはうまい。美味しいです。美味しいですね、うん、あれプラス小江戸ビール最高です ね、もう最高ですね、はい、でこれでちょっとね、目が曇ったところでくる、あの時の鐘を取るついゆっくり間違えて横構図で取っちゃったみたいな全部入らないみたいな、はい、でもね、私はね、あの鐘つき堂は横で取る人が、あの縦で取ると全部入って、うん、まあ、あの観光ピーク時間帯って取る人を取るになっちゃうんですよ、うん、取る人を取る、あのいわゆる加熱軌道を取ってる方は後ろから取ってるようなもんなんで、取る人を取るシリーズになるんで、まあ、下の方がともかく上もいいだろうということで、はい、上だけ半分切り取った感じで取っちゃったり、はい、うん、2018年の川越祭りの時はだし、あの自分の町内の出汁が、はい、いわゆる時の鐘のとこまで来たんで、うん、でちょっと一休みになったんで、もうあの時はね、スマホかな、さっきおし、うん、あのさっきか先週おっしゃってた、スマホを逆さまにしてレンズを下にして、うん、で出汁と、高張提灯っていうね、町内の提灯と時の鐘を無理やり同時に収めた。あれ二度と撮れないな、もう。わー素敵そう、見てみたいですね。タイミングを選びますからね、あれは、うん、でたまたまお休みしてたから撮れた。あー、なるほどなるほど、はい、うんうん、だから出汁持ち町内の方で引っ張るときは、うん、だいたいね、町内の方から、こういう風に行ってください、こういう経路で行きますよっていうのがね出るんですよ、うんうん、でこれ SNS で発表しないでねとか書いてあるんですけども、でもね、川越祭りナビまだ動いてるのかな、あの川越祭りの出汁に GPS をつけて、うん、それを追っかけるナビのアプリがあるのかな、まだ。2019年までは稼働してたのを確認してるんですが、うん、どこの出汁がどこにいるか一目で。いいですね、非常に効率的に取る、はい、目的の出汁まで一直線、はい、一直線、うん、推しの出汁、ね、を、ね、推しの出汁ね、推しの出汁、うん、推しの出汁がね、うん、結構あると思います、推しの出汁は出汁持ち町内は基本的に自分の町内って言わないといけないんで。ああそうですね、うんうん、まあ、だから私の場合は二郎ちゃん二郎ちゃん、うん、二郎ちゃんって千葉二郎っていう人なんですけどね、千葉二郎安家っていう、いわゆるね、千葉さんっていうね、豪族の方なんですよ、はい、でこのラジオ川越のある脇田町は、うん、徳川家康で、今川越マインで、川越祭り展っていうのやってますけど、はい、ね、ね、今その端っこの方で、千葉町と脇田町の、置物とか提灯を展示してまして、うん、安い家と家康なんですよね安い家結構ね、この出汁とか川越祭りなんかも取りようによってはね、うん、今度あれですね、川越祭り近くなったら出汁の取り方をレクチャーいただきましょうか、はい、アコさん。わお、わかりました、ドキドキ取り急ぎ、あの砂神殿の姫神でちょっと確認していただきまして、はい、はい、あの出汁も素敵よ。そうですね、新菓子で唯一ですかね、あれは。ね、出汁としては、はい、姫神、うん、それから、藤間寺近いに屋台が、はい、ああ、なるほどなるほど。ただ四つ輪で回り舞台ですから、うん、もしかしたら将来的には出汁に進化する可能性がある。グレードアップに。はい、屋台って基本的に底抜け屋台って言って、うん、上回らないものが多いんですよ。で、よくね、屋台と出汁の違いって何って聞かれるんですよ、ね、うんうん、で一番分かりやすい言い方が、人形があるかないか。はあ、なるほど、うんうん、人形があれば出汁で、人形なければ屋台っていう、ね、そうちょっと乱暴な振り分け方ですけども、うん、でも、まあ、真実の一つ、うん、でも藤間はね、絶対ね、将来的に出汁にしたいんじゃないのっていう、ちょっと期待しちゃいますね、うん、まあ、それがね、市政施行200年の時かもしれないです。あ、はい、なるほど、はい、一回生まれ変わってこい本当ですね、はい、いうね、流れになっております、うん、はい、でこの一番街の後ろね、うん、非常に静かな神社がありました、うんうん、はい、ここがね、なんかね、散々引っ
2週間にわたって引っ張ってきましたけど、あこさん一押しの、はい、はい、私が実は大好きな、はい、あの隠れスポットでして、はい、あの割と大通りというかメイン通りは結構人が多くてですね、はい、ガチャガチャしてるんですけど、はい、それでもそこ一本入るとですね、はい、本当に静かで、はい、あのもちろん人気もあるんですけども、はい、本当にこう、あこんないいとこあったんだって思えるような、うんうん、はいはい、場所になってまして、はい、その名は息塚稲荷さん。おお、あの伝説の、はい、はい、あのね、雪塚稲荷って、はい、稲荷というだけに狐さんなんですよ、ほうほうほう、フォックスですね、はい、でその昔、うん、伝説の中では、はい、東松山、うん、神様のお使いのフォックスがですね、うん、この一番街の街を歩いていたら、川越の当時のやんちゃな若者どもちょっかいを出して、はい、煮てさ焼いてさ食っちまったらしいんですよ。あ、そんな歌ありましたね。でも、キツネって食用に向いてるかどうかはちょっと別にしました。さておきですね、はい、うん、で、実はこのキツネはその東松山の神様のお使いで八王子までお使いに行く途中だったんですが、途中でその、ね、用事を断たれちゃったんで、その後になると夜中になるとその一番街の通りを大きな火の玉がね通ってみたり、うんうん、なんかすごいうめき声がしてみたりっていうのがあって、で町の長老たちが、若い人に聞いたんです。そしたら実はこういうことがあったっていうふうに言って、で骨を今ね雪塚稲荷あたりに埋めたってですね、うんうん、でそれは供養しなきゃいけないということで今雪塚稲荷ができているという非常にざっくりとした伝説だと思うんです。なるほど。でこの雪塚稲荷を、まあ、いわゆる調査したときに何の骨かわからないけど床下から骨が出てきたって事実はあるんですね。はい、伝説の裏付けとなり得そうな、なり得そうだね。であそこは井戸もね残ってますし、はい、ございますね、はい、そうですね、はい、多分映えスポットとしてはその池塚以内の神秘的な美しさと、うん、井戸っていうちょっと前時代的な物件、うん、はい、はい、あるんですが、私は床下なんです、はい、床下、うん、床下にですね長さ70センチ、12センチ角ぐらいの石の杭が置いてあるんですね。へ、はい、気づかなかったかもしれないですね、はい、でも石と来たらばこれはもうね、全国ですね3人ぐらいの野良倉ファンの皆さんはピンときたと思いますがいつものあれです。いつものあれ、はい、いわゆる境石と言いまして、うんうん、建物土地の境目を表示する、うん、いわゆる今だとステンレスかアルミの境界プレートの昔バージョン、うん、で、ね、確かね明治28年かなっていう結構古いやつで、川越大火の直後あたりに建てられたとおぼしきものがなぜか床で寝てます。おゴロッと寝てますね、はい、あれね、あんな完全な形で石が見られるのはそこだけなんですよ、はい、そうですね、通常こう埋めますから、うん、頭しか見えない。そうですね、こう、うん、頭しか見えないところが長年のこうね、時を隔てると埋まってくる、うん、本当に頭の四角いとこしか見えないんですよ、うん、とこれがいつ頃のものかとか全く想像がつかなくなって、うん、ところあんな完全な形でね70センチあれ多分ねうまくこう型を作ってレジに流し込めばねアクセサリー作れる。あららららでかい、ね、うん、いやもちろんスケールダウンしました、ね、あよかった10分の1でも70ミリありますからね。あ70ミリっていうと N ゲージの電車の約半分の長さですからどういう計算をしてるんだというね、はい、そうどうですかこの雪塚稲荷のあたり、うんね、何を狙います。そうですね、雪塚稲荷を取るなら私は意外とちょっとあの、はい、その今言ってた井戸とかは取れないんですけども、ちょっと引きで、はい、しっかり押さえるとですね、写真で中に構図でいい感じ、うんうん、ちょっと自分自身がしゃがんで、はい、下の方から少しこう撮ったりとかすると、はい、なんかすごく真ん中に目の前に神社とかあるんですけど、はい、それがすごい印象的に撮れるようなイメージがありまして、うんうん、入り口の本当に、うん、まあ、随分手前のところからしゃがんで、はい、まあ、がっつり、はい、奥 の、 あの抜け感っていうんですかね、うん、ちっちゃい方の神社ですかね、うんうんうん、で実際にその奥に木もあって、はい、そこからこう
太陽の光がこう抜けてくるようなところを撮りますと、はい、なおさらこう神秘的に、うんうんうん、西日西日ですかね、午後でもね西日ね、はい、だから午前中は川越の街って蔵を取っていただいてね、うんうん、で午後になると、今度は埼玉リソナ側の蔵を取る、そうですね、っていうような形でいけば、で途中でビールを飲んでうなぎの串を食べて、大学芋を食べたりすると1日潰せますそうですね、はい、いい休日ですね、まあ、食べ歩きで結構ね皆さん推してますけれども、うん、鳥歩きって面白い、そうですね、リアル気面白いですね、はい、川越の電柱全部取るとかね、うん、池の水全部抜くじゃないけど、はい、あの電柱なんかにもあの、ね、結構ね面白い表記が残ってる時あるんです、電柱って整理番号があって、うん、何とか何号っていうのがあるんですよ、でそれが例えば町名が変わったとか施設が変わったとか言ってもその番号だけは変わらないんです、本数が多いんで変えると大変ややこしくなるそうです、うんうんうん、なのでそういう電柱の珍しい表記を見つけると、あ、昔ここにこれがあったんだっていうようなことを勝手に妄想ができる、はい、いうのがね、はい、ありますのでね、うん、ということでね、はい、時の経つのは早いもので、お、Aスタジオさんの PR タイムの時間がやってまいりました、はい、はい、ぜひぜひお願いをいたします、はい、こちら新河市駅から徒歩1分 A スタジオです。こちらはですね、あの人物撮影、老若男女問わず最近マタニティフォトとかそういったことも非常に得意としておりまして、その撮影したものも利用してデザインとかいろんなものも作れますので、ぜひお気軽にお越しいただけると幸いでございます、はい、じゃあキャメラマンの方からも、はい、あ、今説明した通りなんですけども、まんまかい、あ、でもカメラ、フォトスタジオでもありますし、はい、本当にレンタルとしても本当にその場所を貸すってことだけとか、はい、あのいろんな形でうち そのスタジオを使っていただきたいなという思いがありますので、はいはい、何か気になる方とかはお気軽に、はい、駅からも近いですので、はいはい、ピンポンダッシュピンポンダッシュみたいな形で、はいはい、来ていただければ、はい、素敵な、ね、スタジオですね、もう人物から模型から何から、はい、何でも言っちゃうぞみたいな、はい、いうようなスタジオでございますのでね、ぜひですね、多分今週も URL 出てると思いますので、プレッシャーかけながらお話しますけれども、ね、きっとね大輔さんが出してくれると思います、そうだと思います、はい、お任せください、はい、よろしくお願いします。ということでね、30分にわたってお送りしてまいりました、ちょっとディープな川越観光案内、ちょっと観光っぽかったかな今日は、うん、ね、あの川越雑談シリーズの中でも観光っぽい、ね、しっかりとした、もうひたすらプラモの話した回がありましたから、うん、それはそれで面白いですね、うん、こんな模型店が昔ありましたみたいな、あーディープですねそれはそれで、もうとにかく古いものを絡めれば私の番組成り立ちますので、おー、はい、何でも、ね、成り立っちゃいます、川越と名が付いてればもうこの際ね、おっと、もう三重県でも OK みたいな、あっちの川越でもやっていきたいと思います。まあそういうことでね、本当に時間経つの早いですね、はい、はい、今日大輔さん、お子さんありがとうございました。はい、こちらこそありがとうございました。ありがとうございます。はい、こんな素敵なスタジオね、新河市の散歩がてらお邪魔してみてはいかがでしょうか。うん、素敵なお二人がですね、素敵な写真をですね、撮っていただけると思います。はい、この番組はですね、スポンサー小西様の提供でお送りをしてまいりました。今日どうでしょうね、もう4月も中旬、そろそろ気温も高くなると思いますので、ね、水分補給、塩分補給などをしながら川越の散策をお楽しみいただければと思います。いい天気になるといいですね。それでは本日も小江戸川越でお楽しみください。